結婚は女に自由を与え男から自由を奪う。結婚ね、するかもしれないししないかもしれない。独身生活幸せです。介護、うちに来る親父が。いつか俺にふさわしいプリンセスが現れるって夢見てる。いいのか俺ら。東京独身男子選ぶんだよ。そういう時なんだよ。